はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ヤスでございます。白血病と養生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらえますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信をきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、よりたくさんの方々に、献血骨髄バンクを知ってもらうために、皆様にもやっていただきたいものすごく簡単なことがあります。それはグッドボタンとチャンネル登録を押してもらうことです。それをするだけで、あとは YouTube を運営している Google にある AI がよりたくさんの方々にこのヤスのチャンネルを勝手に表示してくれます。ものすごく簡単な方法なので、ぜひよろしくお願いします。はい、今日もですね、造血幹細胞移植に関するミニ移植のお話です。で、今回も先にね、造血幹細胞移植のおさらいです。もういるんかなって感じなんですけど、まあでも一応ちょっと大事なことなのでね、お話しさせていただきます。造血幹細胞移植とは、正常な血液細胞を作れなくなった患者さんに、ドナーさんからもらった正常な造血幹細胞、あるいはあらかじめ冷凍保存しておいた自分の造血幹細胞を移植して、正常な血液細胞を作れるようにさせる治療法です。で、今日はね、そんな造血幹細胞移植のミニ移植でございます。ミニ移植とは、通常より弱い移植前処置を行う移植のことです。強度減弱前処置 RIC とも呼ばれます。移植前処置が弱いため、腫瘍細胞、白血病細胞ですね、それがより多く残ってしまいますが、その後のドナー由来のリンパ球による GVL、GVT 効果で腫瘍細胞、白血病細胞ですね、それの排除を目指します。移植前処置が軽く、患者さんの免疫担当細胞、白血球ですね、それが根絶されにくいので、拒絶が増加する恐れがあるため、フルダラビンなどの免疫抑制力の強い抗がん薬を用います。で、通常ならばなんですけども、通常の移植やったら、大量化学療法や全身放射線照射などの強力な移植前処置を行います。腫瘍細胞、白血病細胞ですね、それとの正常な細胞とも根絶します。移植後すぐにドナーさん由来の細胞に置き換わります。高齢者や臓器障害のある患者さんにはね、無理ってなるので、ミニ移植を行います。通常の移植と変わって、ミニ移植とはですね、通常量の化学療法、少量の放射線照射など軽い前処置を行います。で、これはですね、化学療法と、放射線照射は両方一応やる場合はあるんですけども、その分量ですよね、どんだけの量をの化学療法、抗がん剤を入れるのか、どんだけの量の放射線照射をするのか。でも、ミニ移植の場合というのは、通常の化学療法、抗がん剤の量ですね、僕がやった超大量抗がん剤じゃなくて、通常の化学療法と、少量の、僕は放射線してないんですけども、そうですね、大量の放射線じゃなくて、少量の放射線照射を行う前処置でございます。で、その前処置後も、患者さんの細胞は残っていることがあります。移植後、ドナーさんの造血幹細胞から正常な血球が作られ始めます。ドナーさん由来のリンパ球が患者さんの細胞を攻撃します。これは GVL、GVT 効果ですね。で、完全にドナーさん由来の細胞に置き換わります。しかし、このミニ移植にも利点と欠点があります。利点はですね、移植前処置による副作用が少ない。高齢者に対しても、65歳くらいまでは行うことができます。そして欠点。拒絶や再発が増加する可能性があります。混合キメラ状態で安定することがあります。混合キメラ状態というのはですね、患者さんの造血とドナーさんの造血が同一の骨髄内で行われ、双方の細胞が混在していることです。
まあ、造血というのはね、四デジのごとく血液を作ることなんですよ。だから患者さんの細胞が血液を作るのと、ドナーさんの細胞が血液を作るのを同時に骨髄、同じ骨髄内で行われてしまうことを、混合キメラ状態と言います。これはですね、ドナーさんの細胞がまだ完全に患者さんの体に生着してない状態です。まあ、ちょっと最後は難しくなりましたけど、ミニ移植に関してはこんな感じです。次回はですね、生着と拒絶についてお話をします。先ほどね、すぐ先ほど出てきました生着と拒絶をね、詳しくお話ししますね。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。